早稲田法学部と慶応文学部東大目指してたんで、いやいやいや間違いない、でも帰国子女ですよ。帰国子女が苦手なものありますね。あるじゃないですか。そうです。え、無理。 Although that's what we think, if you call the kid Bob, they're not any more likely to end up with one set of personality characteristics than another. Oh my god. ほうで始まりましたもちゅうチャンネル。さあ今回はですね、はい、2人いや、なんかだって2人が友達だって言ってたから、イエーイイエーイ、ね、そう、初対面で家に行ったけどまだ2人とも動画が出てないっていうね。そう、え、編集しました？いや、一切してない、ね、ほらね、もう編集してないっていうね。で、まあ早慶対決、はい、はい、早稲田法学部と慶応文学部なんですが、いや、絶対慶応でしょ。もう負けてる。いや、早慶で言ったら K じゃないですか。いやー、そこ、学歴で言ったらそうなんですけど、東大目指してたんで。いやいやいや、間違いない。でも帰国子女ですよ。いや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 、帰国子女。じゃあ東大目指してた人と帰国子女が戦ったらどうなんだので、帰国子女が苦手なものありますね。ありますよ、そりゃ。何ですか？英語の漢字と日本語。あ、漢字と日本語、まあまあまあ、そうよね。漢字と日本語で、あ、文法ですね。英語で、あ、文法苦手。いや、もう忘れたって。でも文法は選べちゃうんですよ、正解がね。分かんなくても知らなくてもこれだろうって選べちゃうんですけど、あるじゃないですか。そうです。え、無理。絶対無理。ということで、え、無理。和訳で戦っていただきます。え、はい、死んだ。はい、今日はですね、一橋大学2022年のやば、無理でしょ、問題をで戦っていた。え、こんな長いんですか、はい、まあ、この河川部ですね。ああ、河川の引いてあるところを、まあ、ちょっとまあ文脈で言うと、分かんない。文脈で言うと、まあ、この辺どこだ、上のあたり、この辺意味わかりますか、これ読むタイミング、タイミング。 Across many different languages, people tend to associate the sounds B, M, L, and Oas in the made up words boba and maluma with round shapes、はい、っていう意味わかりますか？なんとなく、まあ続きもここも、はい、the sounds k, t, p, and i as in the nonsense words kiki and takiti are commonly seen as spiky。 はい、意味わかりますか？ kind of、 kind of スパイキー、こう、うん、こう跳ねてる、こういう、こういうトゲトゲのやつですね、はい、なんでまだブムッとかオーって音を聞くと、なんか丸いものを想像する、でそれに対してクッてとかっていう音を聞くとギザギザの、まあこれ有名な言語学の実験とかである、うん、はい、それに関する動画も前に出てますので、はい、はい、いや、これは分かる。マサニャンが、ね、解説してる動画出てます。で、まあこういう文脈でこういうイメージを持つっていう文脈があってからの、こうです、こうですね、この文脈があってですね。じゃあここ一応読んであげてください。Although that's what we think, if you call the kid Bob, they're not any more likely to end up with one set of personality characteristics than another. さあ、では戦いです。訳してみましょう。で、文脈としては、まあ、この when it comes to ぐらいからが分かれば OK だと思います。はい。え、ちょっと早いんだけど。あ、もう早いんだけど、書き写しもちゃうんだけど。あ、構文。あ、なるほどね。はいはいはい。じゃあやってみてください。構文を書く人と読む人。Oh, okay. でも、I understand, but I don't know how to rewrite in Japanese. その通り、そこがポイントですね。え、ちょっと待って。どうやって日本語でそれを表すか。大島先生が降り注いでこないと。構文とかわかんないけど、話の流れ的にこのままかなみたいな。おお、もう終わった。え、わかんない。え、でもなんか構文で見たりすると、あ、なんか違うと思って。ああ、待って、違うか。この答えじゃないと、どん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 精度が上がっていくのかもしれないですよ。壊る、それは。相手の答えの精度がどんどん。いや、違うね。
こんなに考えてるってことは違うのかなって思い始めてきちゃって無理、いや、よくせぬ頑張って、そこだってわかんないな俺も雰囲気で雰囲気俺もわかんない、いや、俺は勉強してるはずですいや、やったの覚えてるそんなの忘れますよめちゃめちゃ重要項こいつが、これとこれがあるって言うんだ確かに、確かにいや、それは思ってた前後の文章を読んだ時にはこれだと思いますなるほどでも文法だけを見たらこれじゃないと思いますなるほど意味はわかるけどっていう感じ私がこれを書いてる人だったらこういう文をここに入れるだろうなみたいな提案でしょこれ提案じゃなくないだって Oh my god サジェストもいい提案しかあー、そういうことね違う意味はもういいんですかはいこれから、さあ考えれば考えるかどうかさてさあ、アメリアテアさん嫌なんだけどそれは我々が考えていることだが人がその子を、なんて読むのこれボブと呼ぶ場合あ、ボブね、はいカタカナボブと呼ぶ場合、彼らは他でもない一連の個人的特性に結局帰着する可能性が高いええー、待って、私と逆だわ、はい、全く、はい、どうしよう、死んださあ、帰国子女きましょう例えば我々が選んだ文字によってイメージや印象が決まると思っていても子供の名前をボブにしたからといってデータ通りのああこの Our Data Suggest を入れたってことここ Our Data Suggest データ通りの一定の決まった性格や人格になるとは限らず唯一無二の存在になるいやさどっちもっぽいけど絶対こっちいやわかんないこっちだと思ってきた私は帰着する可能性が高い、まあだから両方間違ってますねまあマリモの答えの方が近いは近いですね意味的にはこっちの意味これがちょっとよくわからないんだけど逆にデータあだからこのデータ通りのこれ通りのってことそう、まあ、だからここの構文を完全に無視してイメージだってこれさアメリアティアの方はクジラが魚でないのは馬が魚でないのと同様であるってちゃんと書いてあるのにこれがどこにも反映されてないんですよできなかったこれを反映しなきゃいけないんです意味わかんないですねこのクジラが魚でないのはって知ってますか A whale is no more fish than a horse is っていう有名な日本で習うフレーズがあるんですどういう意味ですか今言ったんですけどA whale is not a fish ね、うんうんうん、ウェルはフィッシュじゃない、うんうん、than a horse is だからホースがフィッシュでないのと同じようにだその構文ですなんとかはなんとかでないのと同じように何々ではないっていう構文ですねどっちにもそれが存在してないこの訳に入っていませんこれはこれでないのと同じようにこれではないっていうのを導き出してくださいこのアナザーが何かが分かんないと答えが出ない魚が？あ、クジラが？馬が魚でないのと同様にクジラは魚じゃない馬も魚ではないってこと馬が魚ではないのと同様に馬って魚じゃないでしょ あ、でもクジラは似てるからってことですかそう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 でもクジラは魚じゃないんだよっていう構文ですねそうそうだからこれじゃないのと同様にこうじゃないよって言ってるつまりこの段の後ろに省略されてるものが分かんないと答えが出せないんですこれはほら受験やってればあなたと対応するものといえばワンあなたうわワンいますねそこにえだから他の人とじゃない違うの他の人じゃないですねだからあなたの後ろにはあ他のワンセットパーソナリティってことそうですねだからアナザーセットパーソナリティキャラクターリスティックそうだからこれは構文としては Not any than の構文 Be likely to do の構文 End up with の構文 One と another の構文っていうですね4つも入ってるんですよこれ大学受験で大事なのが、そりゃ線引くよっていう終わったで、デイが指すのは選ばれこれじゃないそうだ、名前をボブにしたからと言って、うん、この性格、まあ一定のでもいいんで、うん、この性格になるとは限らないは、うん、それは大丈夫ですよでもこの唯一無二の存在になるとか全然書いてないいます同じようにって書かなきゃいけないこうならないのと同じようにこうはならないっ
あ、なるほど。だアメリアティアっていう名前をつけて、で真面目になるってことはないのと同様に怠け者になるとは限らないって書いてるわけです。つまりだからボブという名前をつけたからといって、うん、こういう別の性格になると限らないと同じようにある性格になるとは限らないよって言ってる、うん、じゃあ別の性格になるとも限らないし一定の決まった性格になるとも限らないってことですか。そうそうそう、ある特定の性格になるとは限らないのは他の性格になるとは限らないと同様だ。え、むずっ。でも言ってる内容簡単ですね。今言ったようにマリモって名前をつけたら勤勉になるか、勤勉ってわかる、うん、デリジェントになるか、うん、レイジーになるか。そうですね。だからデリジェントになるとは限らない、レイジーとなるとは限らないのと同様に。そういうふうに言われたらわかりますよ。そう。難しい。そうっていう、そういう話でした。難しい。いや、むずい。はい、やっぱ和訳問題って難しいんだってことですよ。一つ橋難しすぎません。こういうレベルの戦いになりますので、はい、ぜひ受験される方頑張ってみてください。頑張ってください、はい、戦いましたが早慶 VS 国立の問題でした。あ、確かに、はい、大変だったと思います。最後賞ありがとうございました。次はもっと頑張ります。えぐいって、やだ、えぐいって、えぐいって